ペンネーム、春夏秋冬アイスがお供さん。ちょっと長いので、春夏秋冬さんでいきます。17歳の女の子からいただいたお悩みです。昨年末、父が肝臓がんで亡くなりました。去年の夏に余命1年と宣告されたのですが、12月に入り、容体が悪化し、新しい年を迎えられないかもしれないと言われ、本当にそのような結果になってしまいました。余命1年と知った夏から、父はもともとすごく優しかったのですが、それ以上に優しくなり、美味しいものをたくさん食べたり、一緒に服を買いに行ったり、塾まで送っていくよと言って、病気が広がっていきしんどい中でたくさん尽くしてくれました。人生長い中のたった3ヶ月ですが、すごく濃い3ヶ月でした。私はパパっ子で本当に父が大好きでした。余命1年と知らされたとき、とても辛く、普段は強がりな私も初めて父の前で涙を流しました。その時には父の死と向き合う覚悟も生まれました。そして12月に入り、父が入院をしました。私はずっと勉強を頑張っており、受験までは生きるからね、と父が言いました。しかし私はもしかしたら厳しいんじゃないかと薄々察していました。そして父が亡くなる数時間前、もう会話もできない中、17年間父に感謝を伝えられなかったので、今まで本当にありがとうと伝えました。しかし最後まで心残りだったのが、東京の大学に行きたいのですが、母を置いて東京の大学に行くことと、あまりにお金がかかってしまうので、そこが不安で、父に本当に東京に行っていいんだねと聞くと、意識もない中手を握り返してくれました。私は絶対受験に受からなければと覚悟しました。そして父は息を引き取りました。お通夜もお葬式も私は周りに弱いところを見せずに過ごしていました。お別れの言葉でも、パパがいなくても平気、パパを超えるからねと言い、周りの大人は、春夏秋冬ちゃんは強いね、大学受験頑張ってね、と言ってくれました。しかし、お葬式が終わってから何も頑張れなくなりました。毎日無気力で、毎日お仏壇の前で泣いています。私が泣いていたら、父が安心して天国に行けないことは分かっているので、ダメだなと思うのですが、どうしても寂しくてたまりません。勉強を頑張ろうとしても、母を置いてまで大学に行きたくないと思ってしまいます。これ以上この年で誰かを失いたくないです。大学に行けば職業の幅も収入も良いかもしれないけれど、それよりも普通の暮らしで大切な人と暮らしたいと思います。しかし私が受験をやめるという選択肢は、母も父も絶対に望まないことは分かっているし、このままだとダメだと思うけれど、私はもうこの先の人生どうしていいか分かりません。父は会社を経営しており、母が社長として継ぐことになったのですが、母はフィリピン人のため分からないことも多いながら、周りの会社員さんたちと助け合って頑張っているのを見て、ますます自分に嫌気がさします。しかし、父がいなくなった今、毎日のように家で会社について相談している姿を見ると、金銭的な面でも東京の大学に行けるのかが不安になるし、お金の話や人間関係の話が多く聞こえてくるだけでもう疲れ果ててしまいました。いつまでも父に頼って生きていてはいけないことは分かっていますが、もう何も頑張れないし前に進めません。いっそ父のもとに行きたいと願う毎日ですが、そんなことはいけないと分かっています。どうか私に前を向けるような力を貸してください。とても長い分で申し訳ないです。涅槃経というお経の中に、お釈迦様の最後の時の出来事が書かれています。お釈迦様がお亡くなりになる前、アーナンダーというお釈迦様のいとこにあたる、それでいてお釈迦様
と最も長く共に付き人として寄り添ったお坊さんがお釈迦様にこんな質問をしたんです。これでね、お釈迦様の死期が近く、これでもうお釈迦様は死んでしまわれる。けれど私たちはお釈迦様が亡くなったとどうやって生きていったらいいんですか。あなんだからしてみたらね、長年連れ添ったお釈迦様が、心の支えであったお釈迦様がいなくなってしまわれる。これはね、ものすごい悲しみですよね。その時にお釈迦様がおっしゃったことは何か。お釈迦様が教えたこと、それを頼りにしなさい。私を頼りにしなさいではなくて、お釈迦様が弟子たちに説いてきたこと、そのことを頼りにしなさい。そして同時にあなた自身を頼りにしなさい。このお釈迦様が説かれた教えのことを法灯明と言います。そして自分自身を頼りにしなさい。それを自灯明と言います。法律の方に灯火と書いて法灯明ですね。灯火、明かり。自分の自に灯明と書いて自灯明です。つまり、お釈迦様を頼りとするんでなくて、お釈迦様が弟子たちに生涯かけて伝えたこと、その後ろ姿、それと自分自身を頼りにしていきなさい。これがブッダの最後の言葉です。そして、人生は短いよと、怠ることなく励みなさい。これがブッダの最後の言葉です。法灯明と自灯明。そして自灯明をちゃんと灯せるように、怠ることなく修行に励みなさい。これが弟子たちの最後に、弟子たちに向かってね、お釈迦様が残した最後の言葉です。さて、私は愛知県の小牧というところにある福厳寺というお寺の弟子として育ちました。私が初めてお経本を出されたのは3歳。私が初めてお葬式という場に連れて行かれたのは5歳でした。以降ね、何千人という方々の最後に立ち会ってきて、そしてその葬儀を迎えられた方々の家に法事という形でお伺いをすると、1万に届くぐらいの家と関わってきました。その中でね、親という親が、その人が何歳で亡くなるか、それは関係ない。親が最後亡くなるときに子供たちに願うこと。で、それはね、みんな共通してるんですよ。で、それはね、子供たちに、とにかくね、兄弟がいれば兄弟仲良く、人に迷惑かけんように、一生懸命楽しく生きてってなと。健康でいてなと。それ以外のものは、親が最後に亡くなるときに、それ以外のものは、究極的にはないんです。お父さん最後何食べたいって、うなぎが食べたいっていう人もいるし、もう一回ゴルフに行きたいっていう人もいますよ。けどね、そんなことよりも、残された子供たちに、何を一番望むかって言ったら、その子がちゃんと生きてってくれることなんです。さて、春夏秋冬さんの問題は何かというと、供養をしていないっていうことです。供養をしていない。供養という漢字を書いてみてください。漢字で。共に養うって書きますね。よくね、亡くなった人のお仏壇の前に、お父さんが好きだったもの、お母さんが好きだったものって一生懸命備えて、その前で涙するっていう人は多いです。それはとってもいいことです。
けれどもね、供養っていう言葉、このお供えをして養うと書くんですけど、これ同時に共に養うと読めます。共に養うっていうことは、亡くなった人ばっかりお供え物をやって無事に浮かばれますようにっていうことじゃなくて、一番浮かばれなければいけないのは、亡くなった人と同時に残された人たちなんです。だから私はこの供養ということを共に養うと読んでいます。お供え物をするということではなくて、亡くなった人にお供え物をしてね、ちゃんと極楽に成仏してくださいと。死後は安らかに眠ってくださいと。亡くなった人の魂の安寧を願うと同時に、生きている人、残された人がちゃんと幸せにならないかんのです。そうでしょう。亡くなったお父さんからして、一番辛いことは自分が死ぬことなんです。わかります？まだ成人もしてない、嫁にも出してない娘を残したまま、奥さんもお母さんもフィリピン人で日本人じゃない、自分が死んだ後ね、自分の家内は、自分の娘は、どうやって生きていくのか。これを先に自分が死んでしまったら、この人たちはどうやって生きていくんだろう。そのことが、この世の中で唯一の心残りなんですよ。わかります？あとはもう大人ですから、お父さんだってね、余命宣告をされてから、余命1年と言われたら、1年以上生きられたらラッキーだけども、そんなに生きられないかもしれないって、これはね、お父さんどっかで感じてたと思うんですよね。だからもう死ぬことはいいと。ただ、自分が死んで残していく家内と娘は、自分が先に死んでしまうことをとても申し訳ないと思って、自分の責任を役割をね、しかも会社の社長でしょ？会社の役割も、会社も苦しい時、それから子供もまだちゃんと育ってない、奥さんも、ましてや日本人じゃない。そういったことの中で、お父さんものすごい最後苦しまれたと思うんです。苦しんだポイントはそこだけ。病気じゃない。病気のことで苦しむんじゃないんですよ。それをね、自分が申し訳ないと。先に死んでしまったら申し訳ない。お父さんそこを一番多分気にされたと思う。で、春夏秋冬さんもそこを汲み取ってね、大丈夫、お父さんをこうやって見せるわって頑張ってるわって気丈に振る舞ってきたでしょ。だけどね、人間ってそんな強い生き物じゃないんですよ。だから、今、春夏秋冬さんは何もやることがないお父さんの仏壇の前で涙を流すことしかできない。今はそれでいい。それが必要です。おそらくね、仏壇なんてそんなに気にしたことはなかったと思いますけど、愛する人を失ったら仏壇がどれだけよりどころになるか。これはね、身近に愛する人を失った人じゃないとわからん感覚ですね。けれども、その仏壇の前にお父さんに対しての供え物をして、そしてお父さんを養う、供養する。この作業をしっかりとやる。これが大事なことです。人間は必ずね、大事なものを失った後に、泣いて自分の心を浄化していかなきゃいけないんですよ。そして時々怒って、なんで死んじゃったんだよって。なんでお父さん死んじゃったんだよって。そんなことも怒りも出していかなきゃいけないんです。人間の心ってね、そんなに大きくないように見えて、ものすごい大きいんですよ。その中にとてもたくさんの感情の種が詰まってるの。で、この感情の種を、葬儀の時に自分がしっかりしなきゃと言って抑え込んできたでしょ。だけどこれはね、ちゃんとそれぞれ
解放してあげなきゃいけないんです。抑え込んできたもの。で、その過程が今なんです。そしてそれをやる場所が仏壇なんです。お墓なんです。だから今ね、春夏秋冬さんは何にもやる気がしない。これは真っ当なプロセスです。愛するものをなくした人の真っ当なプロセスです。もう泣けてしょうがない。怒れてしょうがない。なんでって悔しくってしょうがない。そして何にもしたくない。全然気力が湧いてこない。これも一つ一つ気丈に振る舞うプロセス。腹が立つプロセス。そして悲しくって寂しくって、そして不安で仕方がないっていうプロセス。そして何もしたくないというプロセス。これも一つ一つ春夏秋冬さんの心が健全であるがゆえに辿っていくプロセスなんです。私たちの体の傷が治るのと一緒。どこかバッと傷ついたとします。その傷がね、最初は痛い血が流れます。でもだんだんその血がね、固まってきて、かさぶたができて、そしてかさぶたが治りかけてくるととても痒くて、で気づくとちょっと痒いから痒いちゃったりして、またかさぶたが取れて、またちょっと血ができて、でだんだん気がついたらかさぶたが取れて、跡が残って、傷が浅ければその跡も消えていく。そうやって段階を経て傷っていうのを治っていくんです。実は心の愛する人を失った時の傷も同じ。あるいは無気力という状態。あるいは涙が出て止まらないという状態。何にもしてないのにふっと何かを見て泣けてきてしまったり。そしてあるいは怒りが出てしょうがない。あるいは一生懸命仏様でも神様でもいるんだったらお父さん何とか助けてくださいって。何とか生き返らせてくださいって。そんな過程も出てきたりする。それがしっかりと出てこなければいけないんです。さて、仏壇の前でね、どうぞ、春夏秋冬さん、般若心経でも何でもいい、お経一個覚えてね、ただそこで泣いてるだけじゃなくて、そのお経の読んでみてください。読んであげてください、お父さんに。で、あるいは泣けて仕方がない、あるいはもう無気力で仕方がない。こういったプロセスを経てね。でもね、今お父さんが私たちに一番心配していることって何だろう。それを汲み取って、次のプロセスに歩みを進めていくっていうことをしないと。お父さんばっかり一方的に養って、春夏秋冬さんが養われていかない。これは供養にならんのです。わかります？お父さんがもしね、あの世で本当に安らかに眠りについてほしいと願うのであれば、春夏秋冬さんがこの死後のあるいは怒ったり、あるいは泣けたり、あるいは無気力だったり、それでもその次の一歩に歩みを進めなければ、お父さんは死んでも死にきれんですよ。それこそ化けて出てきます。死んでも死にきれんのです。そうでしょう。お父さんには大きな未練がある。それは癌で病気で亡くなったということじゃないんですよ。何度も言っている自分の大事な家族をね、子供をまだ成人していない時に自分だけ言ってしまったって。このことをお父さんはもう悔やんでも悔やみきれんのですよ。だから供養なんです。お父さんのことを思う気持ちがあるのであれば、無気力ながらも、泣けてしまうながらも、お父さんの仏壇の前に足を運ぶたびにね、私はこの次に何をしたらお父さんを喜ばせてあげることができるのか。何をしたらお父さんに恩返しをすることができるのか。何をしたらお父さんが成仏できるのか。
それを考えて実際に行動に移す。これが春夏秋冬さんがお父さんにできる最高の、そして最良の供養です。さて、処方箋。春夏秋冬さん、家を離れなさい。大学受験という形で離れる。そうじゃないにしてもね、一旦家を離れなさい。それが私の処方箋です。今ね、春夏秋冬さんは、お母さんのことを心配してる。会社のことを心配してる。でしょ？それで無気力でしょ？泣けて仕方がないでしょ？だから、家を離れるんです。家を離れる。その処方箋を実行する。最も今考えられる手段としてね、ベストなものは何かあったら、やっぱり受験して大学に出ることですよ。お金の問題、お母さんの心配、それは確かにありましょうが、おそらく春夏秋冬さんが思っている以上にお母さんは弱い人ではない。お母さんの母国フィリピンに行ったことがあるかもしれません。私もフィリピンにも友人がいますし、今の発展したフィリピンよりももっと前の時代にもフィリピンにも行きました。何度も行きました。私たち日本人が考えている以上にフィリピンの人たちはたくましい。もっともっと心にも体にも自力があるんです。日本に来られて、日本でね、お父さんと結婚なさって、春夏秋冬さんを設けて、そして子育てをする。それだけだって、日本で生まれて、日本で育って、日本で結婚している人たちよりもはるかに苦労があったはずです。今までお父さんが守ってくださったにしてもね、はるかに、春夏秋冬さんが考える以上にものすごいタフな試練をくぐり抜けてお母さんはここまで来てるんですよ。そしてね、会社の売り上げのこと、いろいろな会社の中の人間関係のこと、そこを今、社員の人たちと一緒にお母さんは話し合って何とかしようとしてるでしょ。これはお母さんにとっても、お母さんがお父さんに対しての供養をしていくという上でもとても大事なプロセスなんです。で、それを春夏秋冬さんは邪魔してはいけない。おそらくね、お父さんって責任のある社長なんですよ。会社の売り上げが苦しいとか、それはみんな中小企業はみんなそうです。だけれども、売り上げのこと、それから会社の中の人間関係のこと、そういうことを何とかして課題をいっぱい抱えていきながら死んでいかなければいけないというお父さんは、おそらく余命宣告されてから社員さんたちとも話したでしょう。春夏秋冬さんの知らないところでね、自分はこれで死ぬと、死んだら家内をよろしくと。そしてみんなでね、協力し合ってやってってくれって、おそらくそれをね、頼んで死んでるはずなんですよ。人間の関係というのは、あまりさほどその中にいてね、大きな影響力を持っていないように感じられる人であっても、そこにいた人がいなくなるっていうのは一旦その関係が大きく崩れるんです。で、大きく崩れてバランスを失って、でもそれをまただんだん再形成していく。一旦カオスの状態ができて、それがまた再形成されていく。とってもデリケートで大事なプロセスを今、会社もお母さんも社員さんたちに協力してもらいながらやってるわけです。で、これはね、お母さんの今後の人生を考えても大事なことなんです。で、これは家族とまた別の話ね。でね、実は、春夏秋冬さんはお母さんのそばにいてあげたいと思うでしょう。でももしお母さんのことを本当に思うんだったら、離れた方がいいんです。なぜかって。親はね、何のために一番頑張れるか。
子供のためなんですよ。お父さんも一緒、お母さんも一緒。お母さんはね、お父さんこれで亡くなったから、春夏秋冬さんを何とかして大学行かせて一人前の大人にする。その最後のね、成人するまでの最後の役割を私が、お父さんが果たせなかったその責任を私がやってみせると思って戦ってるはずです。もし、春夏秋冬さんがいなかったら、お母さんだって自分も死んでしまいたいと思うの。だけど、春夏秋冬さんが大学に行って、金のかかる娘であってくれるがゆえに、お金を稼ごうとするんですよ。イコール、会社の経営を何とかしようとするんですよ。そこにね、お母さんのチャレンジがあり、お母さんのお父さんに対しての供養があり、そして会社の社員もね、おそらくいろんな人いるでしょう、社員の中に。だけどね、やっぱりそれだけお父さんが今まで会社を経営されてきたんであれば、社長のためにね、俺らが頑張るんだって多分社員さんたちだって今奮起して頑張ってくれてるはずなんです。だから、この会社のチャレンジ、お父さん亡き後の会社の再生、そこに必死になって、大人たちが頑張ってるわけですよ。で、その頑張る原動力に、実は春夏秋冬さんもなってるんです。あなたが外に出て東京の大学に行って、そこでお金がかかる娘であるがゆえに、その学費、お母さんの給与、社員の給与、それを払っていくがために頑張れるんです。でもそれはいいことなんですよ。それが一番のモチベーションなんです。そうでなかったらね、頑張れないんです。手のかかる子供がいるから、親は頑張れるんですよ。もし手のかかる子供がいなかったら、お母さんどうやって生きてったらいいのって、それこそお母さん動けなくなっちゃう。子供はね、親に迷惑かけていいんですよ。迷惑かけることが親が踏ん張れるし、親の成長させるんですから。その代わりね、やっぱりいつまでもすねかじりはダメです。だから私は外に出て行けと言ってる。外に出て生きる力をつけなさい。外に出てもっと広く社会を知りなさい。そしてね、大学を出てどこかへ就職するかどうかわかりません。ひょっとしたらお父さんの会社に帰ってきて何か手伝いができるかもしれない。けど今は無理でしょう。今はね、力もない。まだ実力もない。だから外で揉まれてきなさいっていうのが私からの処方箋なんです。せめて成人するまでの3年、最低でもそれぐらいはお母さんにしっかり甘えなさい。母がそのことによってこの3年、一周期、3回忌を迎えるぐらい、その間ね、お母さんは立ち止まったら生きていけないんだよ。手のかかる娘がいるから、懸命に働いて、お父さんを亡くした悲しみ、それを懸命に動き続けることによって、供養し続けることによって、なんとかお母さんは、この苦しい時期をやり過ごすことができるんです。何にもやることがない普通の主婦だったらそれこそ苦しいの。だから実は、春夏秋冬さんが東京の大学に行って大学で勉強することが会社にとってもお母さんにとってもそして春夏秋冬さんにとっても一番最良の選択になるんです。それでいてお父さんへの最良の供養になるんです。私もね、事業の経営者ですからわかります。お父さんが創業者なのかどうかわかりません。おじいちゃんから受け継いだ会社なのかわかりませんけれども、社長やってた人間からするとね、会社っていうのは自分の分身みたいなもんなんですよ。自分の子供と一緒なの。お父さんがもし創業者であれば、
何にもないところから、本当に地べたに這いつくばって、なんとか会社を支えてきたんですよ。自分の子供と一緒なの。もし、春夏秋冬さんがね、本当にお父さんに安らかに眠ってもらいたいと思うんだったら、今は泣いてもいい。大いに泣きなさい。葬儀の時に我慢してきた分、大いに泣き続けなさい。ワンワン泣きなさい。そしてお父さんの前で、なんでお父さん死んじゃったのってやりなさい。けれども、絶対に一方的な養いだけではダメ。共に養う。つまり、お父さんの仏壇の前に行って、お経をあげて、そしてお供え物をして、ご飯を備えて、お父さんと話して、でも同時にね、私も自分が成長することによって、お父さんのご恩に報いるんだっていう。そして実際に、ちゃんと生きる力をつけて、そしてできることであれば、お母さんや会社も直接的、間接的わかりませんけれども、そこにも恩返しができるという存在になってください。何度も言います。親にとって子供が親の後ろ姿をちゃんと見て育ってほしい。と同時に子供がちゃんと自立してほしい。まさにお釈迦様が亡くなる最後にね、ああなんだという子供みたいな弟子に伝えたその遺言のように、私が示してきたように生きなさいと。私が教えたことを頼りにしなさい。そして自分自身を頼りにしなさい。そしてその自分自身が頼りにできるような人間に怠ることなく精進することによってなりなさい。それがブッダの言葉であり、お父さんの遺言です。私にはお父さんの気持ちが感じられる。だから、ぜひね、春夏秋冬さん、家を離れなさい。そして大いにお母さんを心配させなさい。時々帰ってきてね、一生懸命東京で頑張ってるという姿をお母さんにも会社の社員の人たちにも見せなさい。そのことがお母さん自身をお父さんを亡くしたショックから乗り越えさせる、その原動力になるんです。親は子供のためなら頑張れるんです。もし本当にお父さんの成仏を願うのであれば、何度もこの私の話を聞いてね、本当の供養をしてください。本当の供養とは何か。あなたが自灯明を灯すことです。応援しています。頑張ってください。